お疲れちゃんです。ラプレスだけで今回もクラッシュロールやっていくんですけど、今日はね、こちらのウィザードスキルを使っていこうかなと思います。まあ、ウィザードですね。ウィザード。なんかウィザード使ってる人って、まあ、ぶっちゃけ、こうまあ4000とか5000とかだと結構多いと思うんですけど、こうまあ7000とか8000とかになってくると、ほぼね、使ってる人はいないんですけど、今ね、この方のスキルがまあ若干いますってわけで、今日はこれをやっていきます。だからヒーラーと、そしてインドラもね、入ってて、ちょっと前に出たね、箱もある感じ、受けから行く感じですよね。こう、後ろから、まあ、ヒーラー、なんか、まあ、相手の動き待ちますか。相手の動き待って、相手がなんか出してきたら、まあ、ユニットそれに対して合わせて、逆サイ攻めてきたら、こう、基本的に箱を落としてね、守っていく感じですね。一個一個の受けが少ないんで、まあ、なんか後ろから展開して、相手が、なんか、逆サイド攻めてきたら箱で全部押さえるといったところで、まあ、美味しいですね。なんか、しょっぱなから後ろバルーン来てキング起動で、今のボムドアの位置が非常に大事ですね、皆さん。バルーンとか、こう、ホグとかあるあるなんですけど、施設置いて、うわ、釣れなかったとかあるじゃないですか、あれ。マジで厄介なやつ。あれね、位置をやっぱ知るっていうのが大事ですね。こう、絶対に釣れる位置っていうのがやっぱりありますので、お。よいしょ。ほぼほぼね、もう9割方絶対で釣れる位置ですね。なんかコウモリとかでルート強制されてもほぼほぼ行きますけど、なんかルート強制からのルート強制みたいな感じのことが起こった場合のみ、ちょっとね、また話は変わるんですけども、これ多分相手すごい苦しそうなので、スケットラッシュ打っちゃいましょうか。ヒーラーがなんか頑張ってるんで、スケラ打ってあげて、今ずっと無限にインドが竹取っているので、さあスケルトラッシュが入ると。言ったところで、まあ、ウィザードは防衛ですね、基本的に。てかもう防衛重視のデッキだと思いますね、これは。なんか、もう守ってスケラ打って、守ってスケラ打って、みたいな、まあ、単純作業なんですけども。とりあえずやっていきましょう。ちょっとね、この試合も勝ってそうなので、僕のね、最近の、まあ、ほんとどうでもいい話を皆さんに聞いてほしいなと、思うんですけど、僕今の家に引っ越して、まあ、何年かね、経ってるんですよ。何年か経ってるんですけど、家から基本出ないので、まあ、出かけるとしても、まあ、電車乗って移動なんで、こう、家の周りはやっぱあんま移動することがないんですよね。で、家の周りをこう、ちょっとね、歩いた、この前なんか、家の周りを通るときがあって見たら、なんて公園的なところがあって、なんとですよ、バスケットコート、バスケットゴールがある公園があったんですよ。これね、革命的ですよ、これ。僕ね、こういろんなところで言ってるんですけど、バスケ部だったんですよね。小中高からずっとバスケやってて、逆にバスケしかできないんですけども、なんでこう、よいしょ、まあ運動をしたいんですよ。ボドボド運動も好きなんで。だけど、こう走るのとか僕あんま好きでもなくて、まあするならバスケかなと思ってたけど、バスケットのある体育館とか借りるのも面倒だし、みたいな感じじゃないですか。さあ、たまたまね、バスケットコートを見つけたわけなんですよ。なんでこう、速攻ね、僕運動靴って言ったらなんか、小学生みたいになっちゃうんですけど、スニーカーっていうんから、まあ、運動できる靴と、あと、あれだ。バスケットボールとか、まあ、運動着もないので、運動着全部実家にあるんで、親に連絡して、こう、全部送って、って、頼んで、そして、靴も買いましたね。ニューバランスの、なんか、黒色だけど白がちょっと入ってるまだらっぽい感じのやつも買いの、もう見つけた次の日ですね。見つけた次の日に、はい、買いに行って。で、バスケットボールも、まあ、外ボール、あれ、ゾゾだっけ？ゾゾタウンってやつで、か、アマゾンか忘れましたけど、アマゾンかな？アマゾンだな。はい、アマゾンで、まあ、なんぼだろ、2000ちょっとぐらいで、はい、なんかかっこいい感じの買えたんで、もう速攻頼みましてね。なんで、ちょっと運動できますね、マジで。運動、しないと、不健康になりますからね、皆さん。なんか YouTube で見たんですけども、朝起きたら絶対に、なんか、してはダメなか、した方がいいことを賛成みたいなので、なんかこう、水を飲むっていうのと、何があったか覚えてないんですけど、なんか運動するとかもたまった気がするんですけど、まあ、そんな感じで、運動って結構いいらしいんですよね。こう、頭の回転が速くなったりとか。で、クララを勝つためにも、まずね、運動、そして、水を飲むとか、なんかそういったところからね、しっかり、意識をね、もっと頑張っていきたいなと思います。さあ、待って。危ねえ。相手もトルネコ勝つで、キングキッドされると思った。これバレる、
オッケー。あ、待って、外れてる？あぶねー、構えてたので間に合います。さあ、というわけです。僕寝起きも悪いんですけど、非常に寝起きも悪くて、朝起きるのとかマジで無理な人間なんですけども、朝起きて、ちょっと一口二口ね、こう、水飲むと、まあ、コップ一杯ぐらいか、飲むと、あれ？目覚めいいな、みたいなのを、まだ水飲み始めてから2日目ぐらいなんですけども、感じてます。まあ、僕、影響されやすい人間なんでね、なんか誰かがこれいいとか言ったら、そうなんみたいな感じで、ただただ影響されやすい人間なんで、別に参考にはね、そうなるかわかんないんですけども、なんか YouTube でね、見つけたので、皆さんぜひ、寝起き悪い人とか、まあなんかね、勉強頑張る人とかは、朝しっかり水を飲みましょう。あ、待って、あー、なえる。外したけど、たまたまナイト引っ張って、ウィザードが暴れてる。ラッキーこれちょっとラッキーですね。いや、ウィザード強いんですね。なんか、ウィザード、ぶっちゃけ使われて嫌なカードランキング、トップ10ぐらいには入りますよね。なんとも微妙なところを言っていくんでしょうか、この人はって多分思われてますが、今。なんか、嫌じゃないですか。あー、ずれてますね。だけど箱を出るのちょっと遅いんで、たまたまちょうどいいみたいなのがありますね。さっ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 さ、ウィザードか一周、スペル持ってない時とか、スペル使った直後のウィザードのこのだるさやばいですよね。あー、これちょっと困りますね。トルネで、キング起動してもいいんですが、一旦完封位置で行きましょう。よいしょ。さあ、完璧にね、耐えていきます。で、バレルに構えておけばもういいんだ、とか言いつつ、始めプリンが、来ますね、どうせ。僕にはわかります。はいー、バレバレでーす。あー、やばい。バレバレでーすが言っとったら、ちょっとやりましたね。で、こっち側にスケラ打って、あー、出た。よくしてくるやつ。諦めた瞬間、工場ババとかなんかね、ホグとか、自分のターンにトレーナーで引っ張ってくるやつ、あるあるですけども。さあ、グッドゲーム。あ、待って、聞いて。このウィザードスケラー、このフェンダーって人が多分使ってたんですよ。僕の記憶が正しければ。え？マジっす。このフェンダーって人が使ってた覚えがあります。多分グラチャリ順位結構してるんですよ。そう。この人、生みの親。このデッキの生みの親です、この人。この人から僕はこのデッキをね、知りました。ありがとうございます、フェンダーさん。って言ったところで、ラスティングバトルベイビーやっていきましょうか。インドラウィザード。もうバルーンとかラバとか多分カモですね。だからインドラでラバとかしてウィザードで全部回収みたいな。空にはね、結構強くて、まあ、ヒーラーと箱とボムタワーで陸にも行けそうだし、結構、まあ、何にでも行けそうなところはありますが、ここちゃんはやっぱしんどそうなイメージありますね。さっき勝ったけど、箱を構えとかないといけないんで、そう苦しいですね。大体何も出してこないんで、まあ、あれっすね。勝つためなら待ちたいですね。勝つためなら待ちたいんですけど、まあ、動画のことを考えると出しちゃいます。暇になるんでね。ここで逆サイ来たら箱落としましょう。っていうのができるのが、まあ、このデッキの強みですね。なんだろうね。あー、ベビータル。遅延スケラとかかな。遅延スケラ最近めっちゃいますね。あれ。強えのよ。強えんだけど、たまたま遅延スケラにこのスケラはちょっと強そうですよね。トルネ下げ？あー、いい。もうヒーラーがぶち暴れ。いいですね。で、インフェルノティは、アイスイズ処理してほしいな。アイスイズ処理してほしいのと、圧倒的勝利を得るために、キング起動したいですね、ぶっちゃけね、キング起動したい。ぶっちゃけキング起動したいんですけど、一回ちょっと防衛しますね。で、キング起動は、相手が適当にナイとかベビーを冴えてきた瞬間に、まあ今トルネ冴えてるんでできないんですけども、相手がナイとかベビーをケツから出した瞬間に逆サイドユニット2体プラススケラーぐらいまで攻めて、コスト使わせて単体でナイとベビー来たところをキングにピューイーンですって勝ちたいですね。ラッツプラン、完成します。スケに対してはその立ち回りを他のデッキでもね、何でもすればイージーになると思うんですけども、まあ、エリアード取ってるんで、繰り返せばいいかな、一旦。なんか普通にやっても勝てそうな気がしてきましたね。さあ、ベビーにはインド当てて、トルネで剥がしてくるかな。あ、剥がしてきますね。さすがにね。さすがに剥がしてくるが、ヒーラーの回復で超回復してる。そして、おー、惜しい。まあ、これヒーラーで受けましょうか。
あ、これ金ゲットできるかな。多分もう運です。運、いけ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 、失敗。まあもうちょっとなんか位置もちゃんとあるんですけどね、一応タイミングとね、タイミングと位置があるんですが、まあ、一旦ボーポイしますか。一旦ボーポイ、まあ箱落としてもいいですけどね、一旦ボーポイして、まあ落ち着きましょう。うわー、ちょっとダメージ追いつきかれてきましたね。まあまあまあ、こっからですよ。相手のボムタワーはぶっちゃけ突破ではできないので、まあまあまあ、ぶっちゃけ突破はできないですね、ぶっちゃけ。こうすで、ポイズン打ちて、あのウィザードに、あのウィザード、あ、これもうこっちもね、トルネ対決。さあ、ポイズン使いましたね、相手。ヒーラー回復してくれ、ヒーラー、君が回復してくれじゃないと僕。あ、待って、トル使った。オッケーオッケー。さあ、ぶっ刺さってる。そうそうそう。で、ここは、ヒーラーつけてあげて、相手多分、8枚スイーズ来るかな。あー、なるほどね。このウィザードで、全回収。ヒーラーで、インドラもたまたま回復ね。ヒーラー。あー、逆、いい。だってこれもう、相手、絶対苦しいでしょ。そして、なんか、後ろの方からのこのこウィザードが歩いていますが、いいね。スケラが入って、ポイズン蹴んないかな。いい部屋来ましたね。もう、初めから行っちゃうよーって。そんなわけで勝ちました。まあ、インドラがね、チェーンスケルには、まあ、刺さっていました。ウィザードは大した活躍してなかったですけども。まあこのデッキなんかね、防衛固めで、やさげなんじゃないでしょうか。皆さんもよければね、使ってみてください。というわけで、ちょっとね、バスケめっちゃしたいですね。マジで。ワンチャン誰かバスケ公演来てよ。そしたらね、いるかもしれないんでね。はい。というわけで、ご視聴ありがとうございました。よければ高評価とチャンネル登録もね、お願いします。では、バイバイ。